いこう。500で水を500でよし。よくわからんけど。あ、戻った。戻ったでまだいかんわ。そうなの？うん。火も元気になってきたね。丸めて。よし。もう一個ぐらい乗せよう。これくらいかな。よし。どうなっただろう。うん、あっちい。いい感じ。もうちょいだな。いや、いや。うわ。あ、でもいい感じじゃない？どう？下とかこれ焼けとるんかな。あ、でもいい感じだわ。いい感じ。すごい。2個しかないけど、まあこのふっくらのめちゃくちゃ大きい。だよ。うおー、おいしそう。できた。うわ、おいしそう。
美味しい。パリパリ。